はい、どうも、ダンレブチャンクイズアツヤアイコンカンケくん最高オブザ最高はい、ということで、まあ、皆さんご存知のねご存知のご存知の、はい皆さんご存知の亀田史郎の兄貴最高うわはい、この最高がありますと、まあ、これをね、普通にやってももうめちゃくちゃおもんなくて寒いね亀田史郎以外やったら寒いね寒いよ、亀田史郎ですらも寒いのに寒いよだからそれをこう、一番面白い形で提供しようというかなるほどいろんな場面での最高っていうのを見せれたら、うん、それはもうなんかもう逆に最高なんじゃないかと思って、うん、はいはいイメージ変わるよな、うんまあ、みんな各々、うん、どの最高が最高なんかっていうシチュエーションを考えてきました考えてきましたよはいはい、ということでねそれを今からね、もうふんだんに見てもらおうと思いますはいだから、うん、その最高これ最高お前これ最高って思ったやつ誰かってのコメントだけね、してくれたら最悪やお前でさえ寒いもんじゃあね、そうそうやっていきましょう、はい、せーのうー最高うわ、いやいや服きたねはい、俺の最高シチュエーションはお願いします焦るっていう部分での最高を見せていこうかなと構成としては、はい友達と喋ってます、はいはい、で急用の電話が来る、うん、その時にあちょっとごめんこれ行ってくるわの時の最高これ監督配役とかは誰がしっかりとちょっとじゃあ熱いってみようなんでやねんあつやしえぐあつやみでじゃああつやが最高の、主役、うん、分かりました助演がリグ、はいはい、友達役、はい、でその電話かけてる人がクリスでこれでいきます、はい、いや俺この前さおあのローソン行ってんやん、はいはいはい、じゃああの唐揚げくんってさ買ってん唐揚げくんなあるよ唐揚げくん普通5個やんか5個やでなんか増量キャンペーン82個入っててんめっちゃええやんバカ嬉しいやばいなそれでもやばいなやばいやろめっちゃええわ6000円ぐらいやったんやプルルルあ、ごめん、ちょっと待ってなプルルル6000円したんかあ、ごめんキャンペーンちゃうなはいはいお、アツヤかんアツヤ、よく聞け何落ち着け、落ち着け、マジ落ち着けお母さんが車にはねられてえ今、危篤状態やマジ落ち着けどこ今どこ四国山病院なんてなんて四国山病院四国山七国山病院に七国山病院今おるから急いで来てくれちょっと待ってやばい早くしてくれよオッケーオッケーすぐ行くわうんごめんどうしたどうしたよし最高あっカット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 ちょっともう一回だけ行こうかちょっと噛んでたしああうんその治ってインテライミの話知ってる待ってちょっと待ってびっくりしたなびっくりしたなんでなんで治っていいって言ってからもう、うん、もうちょっと行くよ行くよもう一回行くよはい3、2ポン酢めっちゃ好きな人おるやんだポン酢好きな人おるな言うないい、うん、俺も割と好きやねんあそうなんそうそうそうどんぐらい好きか教えてくれるな、うん、何にかけたら好きって言ったら分かるかなあ、だから食い物以外ちゃう食い物以外、うん、食い物いあでもゲーム機基本かけるなポン酢えこれかポン酢ゲーム機以外かけるってお前本とかあ、音やごめん、ごめん、音やはいはいあ、敦也が何よく聞けよ何が落ち着いてよく聞けよ何お母さんが今車にはねられて病院で危篤状態やマジだ急いでじゃあすぐ来てくれどこ白山病院白山病院うんオッケーえちょっと待って行けるのすぐ来れるかおかん行けるやばいぞ早くしてくれ早くちょ待ってごめんどうした何どうした最後ははいオッケーはいオッケー完璧いや待てよすぐ行くぞっていうそうだいぶ良かったはい監督やりますはいシチュエーションとしては、うん、悲しいシーンと刑事の殉職シーン。ああ、はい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 。バーンって犯人に撃たれて、うん、死ぬ時に出る、うん、最高。配役はそうやね。アツヤは最初一緒におる部下。はい。で殉職シーン最高をする刑事。チャナで。うわ。で後々駆けつけてきた部下。はい。よー。お前は完全に包囲されている。
ああ、それだけください。救急車を、救急車を。やめろ、やめろ。今やばから、今やばから。もう無理だ、もう無理だ。自分と命の割りくらいわかんだよ。一緒に行くって言ったじゃねえかよ。お父さん、カニとか食べに行くんで。旅行とか一緒に行くって言ったじゃねえかよ。最後に、最後これだけは。最後。ちょっと待って、めちゃくちゃ力残ってたな。めちゃくちゃまだもうちょい生きれたやろ。お前それだいぶ強かったね。病院間に合ってたじゃん。もうちょっとだよな、虫の息というか、最後の言葉ってそんな激しいもんじゃないから、ちょっとそこだけだ。それまではすごい良かった、虫の息ね。ちょっともう一丁頼むわ。おとなしくしろ、手上げろ。パーンです。頼む、頼む、先輩、先輩。違う、後藤警部。仕事終わりません。救急車に乗せる。もう無理だ、やめろ。自分の命の割りくらいわかんない。お前、クラギさん言うだろ。お前まだ子供生まれるって。やめろ、もう時も大丈夫だ。もう時も無理だ。あいつらならやっていけんって。いやー、楽しかったな。くそこれが最後の命令だ。最後は。はい、オッケー。はい、オッケー。オッケー。オッケー。出た。これがね、B 級映画監督や。B 出たらええとこや。こんなの代表して、オッケーなやったら。はい、僕の番です。はい、監督らせてもらいます。はい、僕の設定としては、女の子と二人で住んでいます。うん、で、その男の人。彼氏が帰ってくるのがちょっと遅くなって、はい、時間が、まあ、ヘトヘトで帰ってきて、パッてドア開けたら、もうリビングでそのテーブルの上に茶碗だけ、まあ、はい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 、こう読みるやつや、待っててくれてたんや、うん、待ってたけど寝ちゃった。あ、もう限界超えて寝ちゃった、寝ちゃってる、うん、その彼女の髪撫でて、うん、最高。やっぱ彼女は熱や、いいと思います。そうやな、うん、はい、どうしたんだよな、うんうん、で、返し、キャッチャーキャッチャー、あー、よしよし、絶対行く10ぐらい。見ていきましょう。アクション。ただいま、割り遅くなっちまった。ただいま、マチコ起きてるか、遅くなっちまった。ベッドで寝てろって言っただろ。たくこんな遅くまで。いつもいつもありがとうな。おめえに本当に感謝してるよ。こんなボロアパートでよ、幸せにしてやるね。悔しいよ。いつか絶対幸せにしてやるからな、マチコ。笑ってますもん。寝ちゃって、さっさやってや。きついやから。この長さはいるよ。愛情表現が絶対その長さはいる。ごめんごめんごめん。帰ってくれ。そこ長ければ長いほどいい最後が出るわけやからね。頼むわ。頼むわ。何回もさせてくれ。次。頼むでマジで。おい、マチコ。寝てろっつったろ。いつまで起きてんだお前は。こんな美味しそうな飯までいつもいつも本当にありがとうな。お前ね、本当に感謝してるよ。こんなにボロアパートで何年も何年も俺の夢のために頑張ってくれてよ。絶対にいつか幸せにしてやるからな、マチコ。待ってろ。最高。
け。おお、来た。やっと来た。次俺やねんけど、もう恥ずかしい時の最高をちょっと見せてもらいたいな。はいはい、はい、で、近所で気になってる女の人が犬を散歩してんねんな。うん、はいはいはい。で、もう今日こそは喋りかけようと思って、喋りかけようと思ったらつまずいちゃって、で、こっち見るやんな。うん、で、恥ずかしいやん。恥ずかしい。そこでちょっといただきたい。二人？二人や。いや、さ、三やな。で、犬？犬？なんで？犬も。女の人。あ、はいはい。犬。なんでだ。でかっ。男で。ちょっと待って。これか。アクション。最後。オッケーですか？人をコケにして。